皆さんこんにちは。今日は、解禁して2回目の日曜日、探検隊メンバーの解禁に同行でございます。場所は福岡県の北部地区になるんですけど、まあ最近中かここ何年か人が多くて結構魚の数はいたんですけど、最近減ってる傾向にあるんじゃないかなっちゅう河川なんで、ひょっとすると坊主もありえるなっちゅうとこです。頑張っていきたいと思います。お、なんかえらいかっこいい T シャツ着とうやん。どうしたとそれ。わかります。どうしたとそれ。わかります。これなんか変なおじさんが売りつけられてる。なかなかかっこいいやん。わあ。いや、撮るよ。はい。なんか変な人がおる。宗教の人がいる。宗教の人がいます。あら、クリスチャンやか。どう見ても仏教徒みたいな顔一つだって。怪しい人がいた。怪しい人がいた。怪しい人がいた。ごめんなさい。いや、魚が見えようけヤマメかな。魚が見えようけヤマメかな。ちょっと今から魚が見えようけヤマメかなって思ったらヤマメやった。話は違う。いきなり釣り上げてから。つまらん前もさ置いてきもう。一頭目なんですけど、多分あっち、あそこの白浜の中は。こいつは知らない。ちょっと待って。はい。よし、今日の俺の仕事は終わった。チャンネル登録よろしくね。おーい、来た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 。やったや。解禁1号。解禁おめでとう。タモタモ。タモ。タモ。かっこ悪い。タモ使わなタモ。買ってみます。買ってみます。0地点よし。あ、やっぱ15あるね。そうですね。15センチぐらいですね。15センチ。16ないぐらい。うん、15。ウェイトもいいでしょ。あざっす。さすが。さすが。はい、外した。だ。
藤井さん、ごめんなさい。まだサビが。黒いですね。ああ、黒くないですね。黒い黒い。釣り人の腹が黒いけやっぱ魚も黒いんだ。うん。ね、黒い。ああ、なんか緑黒い感じ。かっこいい。うん。サビく。ナイス。まだ絶対これ溜まってますよ。うん。これじゃ奥の方投げていいわ。溜まっと。みんな一匹ずつ釣りたいやない。Please subscribe. でかい。いいことや。20ありそう。あるかな。あるある。ねか、19か。19ぐらい。あざーす。測ってみます。今日ごめん、動かんで。0地点。動かんで。0地点。あ、もう動かんで。これもう行かれるパターンやね。坂降りていくんですよ。なんで、こう水のこがあるところで入れてやってしたら落ち着くけ。測ります。0地点よあ、し。18か。19あると思ったけどな。あ頑張って。やったー、100超えたばい。34センチか。34センチ釣ったばい。やったねあバレた。バレた。ああ。天然魚っぽい。もう天然っぽいね。ああ。よし。逃げるなよ。もう逃げてる。とりあえず走らせて。当たりたいな。ギーコン。ちっちゃいかな。
最後までご視聴ありがとうございます。